中国政府は先月行われた全国人民代表大会、全人代の直前に新たな西部開発計画を発表し、経済成長の活力にしたいと考えているようです。感染症の影響で地政学的な孤立と輸出不振、そして経済成長の鈍化が懸念される中で、発展途上の西部地域開発でこの難局を切り抜けていこうというもののようです。中国の西部開発はこれまでに何度も行われてきましたが、これといった大きな成果を上げられず、東海岸との格差は広がるばかりです。投資対効果は低く、巨額を投じたものの GDP への貢献は極めて低い状態が続いていました。中国政府が改めてこうした国内への投資を促進する理由として、米中貿易摩擦による対中国感情の悪化や、新興市場や発展途上国などの一帯一路事業参加国の財政が著しく悪化し、中国への不満が高まり、感染症流行で事業が推進されていないことが考えられます。東南アジア諸国や東欧諸国、アフリカ諸国など中国の銀行から融資を受けた国々は、今回の感染症の影響もあって、返済できない状況に陥っています。こうした国々は中国からの債務返済期限を遅らせるように要求したり、または債務自体を帳消しにするよう迫っています。中国側は個別に対応することを望んでいましたが、アフリカ諸国の債務国は共同戦線を張り、さらに拡大していくと中国に迫っています。先週行われた中国アフリカ防除協力特別首脳会議の席で習近平国家主席は、今年末までに満期となるアフリカ諸国の対中国無利子借款を免除して感染症が深刻な国には債務返済の猶予期間を追加延長するとしました。アジア諸国ではマレーシアのように東海岸鉄道連結の建設契約再交渉に成功する国がある一方で、スリランカ、ミャンマー、パキスタンといった国はうまくいっていません。中国からの融資が他の融資よりも金利が高く、満期までの期間も短いことから反発の声が上がっています。中国が幹事国として立ち上げた AIIB、アジアインフラ投資銀行からの融資が占める割合は低く、事業自体の透明性も低く、参加国のためではなく中国の利益のためだと批判が高まっています。編集所管。欧米が脱中国を唱え始める中、保守的な人々はそれを歓迎し、いわゆるグローバリストは自由貿易を歪めると批判します。私の考えは基本的には後者です。グローバリストだと主張したくはありませんけど、貿易の基本理念から考えると特定の国を排除するのは好ましくないと思います。もっともその国が中国でなければという条件付きなので、今回の場合は脱中国に賛成します。極端な話をしたいわけではないのですが、中国への依存度は著しく下げる必要があると考えています。簡単に言えば脱中国です。もちろん全方位的にです。先ほど韓国の日本不買運動や素材国産化の報道を見ていたのですが、ああいったものに加えて工場移転などですね。米国が中国抜きのサプライチェーンを構築すると言って、日本の大勢は日中関係があって難しいと言いますが、良い機会だと捉えています。一帯一路で中国に依存した国を見れば、過度な中国依存の行く末が見て取れるかと思います。あれらは甘い話には裏があるという言葉の典型例で、表面上は国の発展のために見えますが、その一面があまりにも小さいですね。うまく口車に乗せられ、非公開交渉で利益を得た一部の政治家などがいるかと思います。すなわち汚職があったと思われます。その一部の人の利益のために国が売られたというのは言い過ぎかもしれませんが、結果的にそれに近い状態になっている国がたくさんあります。AIIB なんて作ってはみたものの、きちんと審査しなければならず、結局時間もかかるわけですよね。欧米諸国の目もありますから。そうなると多少条件が悪くてもすぐにお金を出してくれる中国の金融機関に頼ることになるわけです。これが悪夢の始まりです。一応違法性はないので闇金とまでは言いませんが、やり方としてはそういう感じです。違法性がないので立ちが悪いわけですけれども、中国はそれなりに開かれているように見えますけど、根本的には北朝鮮と同じような国家です。開放政策で国際的にまともなように取り繕っていますが、そんなのは表面側一枚だけですよ。結局のところ今回の感染症で中国の一帯一路はさらに後退し、各国が債務不履行を起こすきっかけにしかなっていません。マスク外交でイメージアップを試みましたが、見事に失敗。これ以上のイメージダウンは避けなければと、しぶしぶ債務延長や一部取り消しなどと、もはやデタラメと化しています。スリランカが上がっていましたけど、
空港や港をリースしても全く経済効果が上がらず、むしろ債務に苦しんで取り消しを要求しています。最近では原発事業で危機に感づいた東欧ルーマニアや、高速道路事業で国の財政を著しく悪化させた同じく東欧のモンテネグロなどの態度の変化が注目されています。日本はおそらく歴史的にも地理的にも、中国という国を最も知っている国の一つだと思います。その日本が親中ですからね。世界が騙されても仕方がないのかなという気がします。中国に対して色々な幻想を抱いている人たちがいるかと思いますが、それはもはや戦前の話ではないですか？もしくは天安門事件前の日中関係が良好だった頃を無双しているのではないでしょうか。あの時はいくら関係が良かったと言ってももうすでに共産党独裁ですけどね。色々な深いしがらみがあると思いますが、まずは日本が明確な姿勢を世界に見せることだと思います。米国サイドにつくとかそういうのとは関係なく、中国共産党があのようである限り、日本は中国を正常国として認めないと。自国の歴史も正しく伝えられない歴史修正主義国家ですから、今回の感染症にしてもそうですし、私が外側にいるから好き放題言っているだけで、現実は簡単ではないのは分かっています。ただいつまでも中国に依存した国を続けていても、表面的な結果しか得られません。誰かが思い切って旗を立てて、それに大勢がついていくようなことになればと思います。妄想ですみません。でも理想です。脱中国ですか？興味あります？あります。脱中国しましょう。ありがとう。でも正直味方が白雪さんというのも心もとないです。協力ですよ。協力ですかね？もっと喜んでくださいよ。せっかく賛同してるのに。ああ、嬉しいです。ありがとうございます。きっと視聴者の方の多くも賛同してくれますよ。そうだと嬉しいです。ただ大半は非現実的という意見だと思います。それはわかります。無理ですよね。無理ではないですね。非常に難しいだけで。反発もたくさんありそうですね。まあ、大半は経済云々という話でしょう。でも中国を中心に日本の経済を考えるのももうそろそろ卒業してもいいんじゃないですかね。それにしてもどうしたんですか？急に。何か食べました？中華料理とか。なんで中華料理食べたらこんなこと思いつくんですか？中国をペロリと平らげるみたいな。意味わかんない。でも一番は新型コロナウイルスなんです。中国がばらまいたからですか？私はそれには否定的です。今のこの中国の損失を見ると、ばらまくくらいならばらまかずに一帯一路を進めた方が良かったんじゃないかとか、いろいろ。私はよくわかりませんけどね。そういうのではなくて、武漢の人がこんなことでも声を上げられないというのを知って、改めて国家の悪辣さを感じましたよ。それだけ？ええ、それだけなんです。香港とか北朝鮮のこともあるけど、基本的にはそこです。よくわかんないですね。そうだと思う。私もよくわからないけど、なぜか怒りで血が煮えたぎる感覚があります。感染しちゃった？違うと思う。でも最近ずっとだるいんですよ。それは夜年並み。それこの前顧客に言われました。そんな年でもないっての。で、中国の一帯一路はもうダメですか？最初に描いた絵とは随分違いますけど、まだ続けていくでしょうね。3カ国が崩壊したりしないですか？これに関してはその危険性が高いです。本当に？本当に。中国はそれに対しても責任を取るべきですけど、とは言っても決定したのはその国の愚かな政治家ですからね。ゆるりんの夢につながりますか？まだまだ道のりは長いです。強大な国なので。ただ崩れる時は突然足元からだと思います。こういうのは不謹慎ではないんですか？一応不謹慎ですね。じゃあゆるりんも仲間ですね。なんか嫌だな。そういえば、最近他のチャンネルをいろいろ見てます。どうですか？いろいろですね。キャラクターがいたり、3D だったり、動物だったり。動物？犬か何かわかりませんけど、そういうのが話してました。なんで動物にしたんですかね？知らない。ちょっと気になったのは、読み間違い直してないチャンネルがあったこと。雑ですね。大体合ってるんですけどね。同じの2回も3回も間違えるとちょっとね。このチャンネルでもたまに発音おかしいことありますよね。なんかそれは出ちゃうんですよ。何度も確認してるつもりなのにね。
確認が足りないんでしょ？制作がいっぱいいっぱいですから。最近プレミア公開もギリギリですよね。すみません。脚本が書き上がるのも遅くて。他のチャンネル、キャラクターはどうでした？まあプロっぽいのかちょっと単純なのか、ちょっとカスタマイズしたようなのか。可愛いのいました？拾ってきたか外注に出して作ったのとかはやっぱりレベル高いです。画力があるって羨ましいですね。プロだからでしょ？お着替えとかするんですかね？お金があればするんじゃない。3D なら服のデータなんて売ってるし。そういえば夏服選ばなきゃ。野口さんがしょぼんしてましたよ。白雪さんが遅いから。ごめんなさい。でもゆるりんもまだでしょ？ちょっと仕事で色々とトラブルが起きててね。そういう言い訳はいいんです。こういうとこだけ手厳しいね。じゃあ夏服はもう少し後ということで。お待ちください。